できた。こんばんは。なんかバグが起きちゃって、この時間は配信できませんみたいなのがさっき出てきて焦ってたんですけど、なんか良かった、できました。こんばんは。こんばんは。そう、一回戻っちゃって、そう、高校生に戻っちゃった。こんばんは。こんばんは。夢じゃなかった。ちょっと待ってな。にょ、うん、トシさん、猫ちゃんタワーありがとう。猫ちゃんありがとう。ちょうど東京の時、お姉ちゃん家泊まってた時に、のタワーをね、さっき書いたんよ。ちょっともう一個書くけど先に見せますね。トシさん、タワーありがとうございます。最後まで応援するって言ってくれて嬉しかったよ。たくさん思い出作りたいし、会いたいな。好きになってくれてありがとう。もう一枚書くね。これ東京の時の分です。これ柏餅で、これは謎キャラクターで、これはコロムちゃんかコリラコ。謎キャラちょっと謎キャラになっちゃったよ。そう、手と足が見えつきました。ありがとう。もう一枚書くね、今から。こんばんは。かわいい。こんばんは。お顔が好きにしとる。どうなんだろう。どうなんだろう。好きにしてるのかな。でもなんか今日ママになんかすごい目がいつもよりなんか最近。多分目がむくんでて、なんか今日すごい目が大きく見えるって。そう、でもなんかね、発表するまではすごく、うん、申し訳ないなってずっと思って、今もずっと思ってるんですけど、そう、でも私の中で結構プレッシャーっていうか、
結構ね、なんか肌がめっちゃ乾燥してたりとか、そう急に気分が悪くなったりとか、緊張でちょっとあったんですけど、そう結構あのフェスに出演させていただいた時もめちゃくちゃ緊張してて、なんかみんなの顔を見るとすごくすごくすごくね、そうその時に歌ってる時も、もうそうだこそ力不足で申し訳ない。いやみんなはもうすんごい頑張ってくれたから、そんな風に思わないでね。そうこっちは関係なくわって笑ってた。いやみんなと会えたのは本当に嬉しかった、嬉しかったけど、なんかそうすごい緊張しちゃって、なんか私すごく緊張しいんで、あの最近なかったんですけど、なんか STU に入った頃のばっかりの時に公演中踊ってたらすごく口の中が乾燥して、なんかこう歌うことがすごい苦しくなる現象がたまに起きてたんですけど、そうなので久しぶりにこの間のフェスの時にそれになってしまって、一瞬歌えなくなってしまったりとか、そうそれでなんかでもお母さんが調べてくれて、なんか緊張でするとなんかそうなるらしい。緊張でなんか口の中とか全部乾くらしい。それでも完璧なアイドル姿って、本当に、いやでも楽しんでもらいたいなって思って踊ってました。福編数一般エリアだけど、だって待ってる、いろんなこと書けながら思って、いや全然、いやもう、そうでもまだそうみちさんの卒コンに出演するとかもとか、自分の卒業の公演とかも全然決まってないくて、そうまだそう決まってない感じですね。フフフフ、3年後5年後声優さん、でもすごい声もね褒めてもらえること最近多くて、すごいね嬉しい。
卒業したらひなさんの、ひなさんでも卒業しても STU のなんかコンサートとか見に行きたいね。STU のことはすごく応援してるし、そう、でもみんなにはモモのこと忘れないでほしいなっては思ってます。忘れないで。まだね、すぐお別れじゃないんですけどね。そう、お部屋もお部屋のままでありがとう。またどこかで会えたらいいね。ファンミやりたいんですよ。ファンミやりたいんですよ。卒業してからプライベートで見かけたら、え、いいよ、話しかけても。めっちゃボサボサじゃなかったら。めっちゃボサボサですっぴんとかやったら、もう本当に恥ずかしい。でも、もうか、メイクしてるかな。そう、ファンミーティングしたい。ボサボサのやつですか。この世からいなくなりますよ。ありがとう。次は東京ね、いろんなとこでみんなに会いたいんですけど、回らないし、もうもうかお金を貯めないと。いつかもつの力があって山がいさえしてもらう夢で。きっと会えるよ。好きにした顔質から発表できてよかったのかな。ありがとう。でもわかんない、なんかね、今日は本当にずっとなんか何もか、何を自分がどう今思ってるのかがわかんなくなってた。こんばんは、こんばんは。ちゃんと息してるか、ちゃんと息をして過ごしております。こんばんは。昨日おもちゃんとのサインとかツーショットとかしみじみしてるじゃん。ありがとう、見てくれて。こんばんは、こんばんは。話し会もじってた、ありがとう。なんかお話し会もね、
みんなすごいモモのために頑張ってくれてて、だからそうなかなか私宣伝ができてなかったと思うんですけど最近。ありがとうね、出してくれて。こんばん、こんばんは。昨日はしっかり寝た。寝るのはね、結構遅くなっちゃったんですけど、そう、寝るのは遅くなっちゃったんですけど、でも寝れましたよ。今はいっぱいしてて、ありがとう。とりあえず帰るわ、全部帰る。ありがとう。ね、みんなに直接言いたいこととかもたくさんあるし、すごいなんかいっぱい話したら嬉しいな。販売もありがとうございます。釣りアップすると一気に綺麗になるらしいから、これ以上のおもちゃんと届くのえわかんないっすね。卒業の時綺麗になるって言われる、よく言うけど、どうやろうかこのままかもしれない、もうかそう、寝てないの眠くない、寝なよー、寝てー体が心配なので、そう、お話し会がねすぐあるんですよね。こんばん、こんばん。ファンクラブに書いてた理由、そうですね、今日起きたら目が荒れてる、ごめんよ今日スタバで泣きながら練習した、隣の先生がすると、ごめんよ、ごめんね。こんばん、こんばんは。メンバーには、え、でもメンバーも LINE とかしてくれて、すごい嬉しかった。みんなね、いるんだ。
こんばんこんばんは。メンバーにはね会ってないので、多分お話会で会うかな。たくさん楽しむ、ありがとこんばんは。昨日撮影としてニュースで聞いたのが優しさだ。いや、そう。お話し会でファンクラブブログについて聞いてもいいよ。こんばんこんばんは。そう、おもちゃいの好きを最大限加速させます。ありがとう。四国と福井さんを見に行ってもーちゃんへの楽しみしてます。待ってます。頑張るね。去年の生誕祭行けなかったことめちゃめちゃ後悔してます。ありがとう、来たいって思ってくれて。もーちゃんが出演する残りの声詰まり待ってる。変わった芸能活動したくなったらおばあちゃんかなこれ。でもいいから待ってるね。ありがとう。日曜日に話そう。こんばんこんばんは。こんばんは。山が届くの楽しみです。ありがとう。みんなのおかげなので本当に感謝してます。泣いて話せなかったら、おからして、うん、おから話すね。桃が好き、桃が好き。
ックフェス一般チケットだけど当選したから休み取ってくる。お待ってる待ってます。髪の毛伸ばしてあげた方がまた見せてくれるのもーちゃんやっとショールームこうやってありがとう、来てくれてありがとう。クエスト一緒に行く友達が出てくれて、あーありがとう。私は16人のファンでみんなと出演させてもらうので楽しみにしてます。いっぱい盛り上げれるように頑張りたい。こんばんは。こんばんは。頑張るね。大阪。がどうしよう困ってたけど追加してくれてよかったよ、ありがとう。楽しみにしてます。クエストは絶対最初だ。青ね、会ったことないのに寂しい。ありがとう、青会いたいな。大阪追加した自分になるのでしたよありがとう。大和菓子、大和菓子この前初めてのリアルな話したけど、おもちゃんの笑顔は無敵、素敵や、ありがとうこんばんは。ラキくん、ラキくんのあくび写真はあれです、普通にジャンプしてくる動画を撮りたかったね、ラキちゃんが。なんかこうおもちゃこうやってやってピョーンって飛ぶ姿を撮ってたらあくびしたのが撮れたって感じだった。そうやけん撮ろうと思ったのはジャンプ、ジャンプ動画も撮れたんですけど、広島を、昨日広島を追加できてくれてありがとう。そう、許可済み、全然許可得てない。確かに確かに勝手にさ猫ちゃんだけど許可取らずにあくび写真送ってしまいました、猫ちゃんの。サーヤのガンドマンサーヤのガンドマンしますよ、普通にまで。こんばんは、こんばんは。今のにゃってたもーちゃんスクショしたらグイグイあくびそう、
3月のラストナイは半分くらい落選で残念だけど完売、ありがとう。焦燥金とか互い勝手に使ってしまいました。うん、桃が好き、桃が好き。こんばんは。そう、こんばんは。もーちゃんをきっかけでシティを知った。本当に？よかった。それは実は猫好きなんだけど、それをじっくり話せない猫も話もいっぱいしよう。マジで会いに来て、会いに来てください。待ってます。もっとみんなと会えるイベントが増えてほしいなそう、こんばんは、こんばんは。お耳出しました。桃し4年目にして来月初めての昼食に緊張して、おお初めて。ずっとできなかったもんね、なかなか。ファンミーティングとかやりたいね。最後まで絶対後悔ない応援するっていうのが目標。ありがとう、嬉しい。こんばんは、こんばんは。時間かかるかも、ごめんよ、立ち直る。それまで後悔しないです。ありがとう。ツーショットたらね、そう、負けず作るのね。え、なんか楽しいことしたいよね、一緒に。大阪ってまだちょっと、え、どうだったかな。おしまし。こんばんは、こんばんは。お寿司とたこ焼き振る舞いしたい。2年前のティフの動画探したけど見つからなかった。あら、あ、でもどこかないかね。ツーショットはね完売してるかな。釣り堀もしたいね。
から絶対もちゃんときっともっと仲良くなりたい、仲良くなろう。ちょっと餌なくてもちょっとなくても広島はまだ、そうか広島はある、あぶどう飴も確かに得意だもんか、チャーハンもそう、4周年のやつ見てくれてたのありがとう。なめろうもた味の、そうあれすごい美味しかったんよ、だから食べてほしい。得意料理じゃん、何個あるかな得意料理は。私もいけるようにスケジュール調整って、ありがとう。もう一回もちゃんのマンゴーってもうかも意外にマンゴーね好きなんよ。釣りを公演しようもちだったんや。そうまだ何も決まってないんやけどね、みんながこれ安い日やったらいいなって思ってる。そう3月までの全ての話から休み決まって、ありがとうありがとうだよ本当に。どしさん猫ちゃんタワーありがとう。21アイドルすごく楽しみにしてるね、いっぱい撮ってね、ありがとう、楽しみにしてるよ。ありがとう。カメラだよ。なんかやばい、モーカの方、モーカと同じ身長みたいに書いちゃった。モーカの方が全然低いです。可愛く撮れるように練習していきます。待ってる、ありがとう。いつもいつも可愛く撮ってくれてありがとう。モーちゃんの顔毎回って。そうない、毎回思うね、ありがとう。バレンタインは登録まだよね、奇跡の年金が来ればおもちゃの卒業会で待ってるよ、まだ先やとは思うけど。バレンタインの日休みじゃないから申し込みできないよ。あらーもういいよー、行ったらなくなるいやもうかも、本当にもうこれからいっぱい泣いてると思うよ。火曜日はダメ絶対ね土日がいいね。こんばんは、学校平日でも学校サボっていいのか嬉しいけど大丈夫。職場の先輩が今から休み控えてきなって言ったけど、ありがとう。手作り食べられないからもしかしたら写真の方で待ってます。たくないイタリアンの消してくれありがとう。普通にかっこいい四国公園な気がしてきたから行けたいから、ありがとう。平日でもいつでもなんとかしていく、ありがとう。
バレンタイン申し込むだけ申し込んでみました。お、ありますよね。卒婚は多分できないと思うけど、まあ卒業公演になるかな多分。真ん中らへん待ってますね。コーチでね、やりたいな、公演またやりたいなと思うんですけど、そう、今日渋谷でスカイバースが閉まりました。ありがとう。卒業公演もあると思う。卒業公演させてもらえたら嬉しいな。こんばんは、こんばんは。オレンジホールいっぱいしてやりたいね、オレンジホールで。こんばんは、こんばんは。劇場公演が少なくても伝えられますね。いっぱい2月とかもっとあったらいいな。夏のそこにね、したい。2月4日の話しかかって待ってます。ありがとう。来週どこか会えたら待ってます。2021年のティフ見たら一人たちの衣装、一人たちを出てたっけ。あ、出た、そうだ、そこで踊ったよね。もう一回最後休みと夏子がりしたい。きっとまたあると思うよ。ママが好き。大阪ツーショット話し会よろしく、待ってるよ、よろしくね。そう、高菜ちゃんもね。ちょっとまだメンバーにも振る舞えてないから、ファンのみんなも呼んでなんかイベントできたらいいな。こんばんは。今日はね自分にバレンタインのチョコを買ってきました。早みたいな、自分にいちごチョコが食べたかっただけなんですけど。ステオっていうとこが、そうなんだ。そう、自分に買ったんですよ。そう、1ヶ月前なんだけど、いちごチョコが純粋に食べたくて、そう。そう、あまおうのチョコ、そう、今ね並んでるからお店に買い食べたくなっちゃって、
食べ物 NG なもんですありがとう。大阪のおちゃん撮影会当選できてくれありがとう。自分でも一人で誕生日ケーキでタルトとチョコケーキ買った。いいじゃん食べるの。俺も食べたくないえ、そう、チーカワのチョコ売っててね、迷ったんですよ。チーカワのチョコも欲しい。何かが見たとこ売り切れてたかも。オンライン話が追加してありがとう。話そうね。そう、なんかね、いちごトリュフと普通のチョコが入ってるやつ買いました。いちご尽くしのやつ。こんばんこんばんは。大阪ツーショット映画をしました。え、できるとこもあると、できると思うと思う。こんばんこんばんは。問題前に2カメラ出すけど、お壊れてるな今。高級なチョコ、高級なチョコですね。これはチョコ見せられるよ。ちょっとチョコ開ける。そう、意外とちゃん、え、めっちゃちゃんとしたやつ買っちゃったよそう、昨日ねメンバーからすごくさ LINE とかも来て、すごいびっくりさせてしまって、ファンのみんなとメンバーにも。だからバレンタイン、そう、バレンタイン用を自分に買ったみたいな感じそう、突然だったからみんなに怒る、怒られてはないけどびっくり。でも本当にね、本当に言おうかなと思ったんですけど、メンバーにも。でも一人のメンバーに言ったら多分他のみんなにも、なんか本当にスティーユの先輩方にも同期にも後輩にも、もうみんなにすっごい優しくしてもらって、いっぱいお世話になって、から多分もう一人に言ったら他にもこの子にもこの子にもってなっちゃって、多分もうみんなにこう、うん、伝えちゃうと思ったんよ自分で。だからメンバーもにもそのファンの皆さんに伝える時にみんなに伝え、みんなファンのみんなもメンバーのみんなもとっても大切だから、一緒に同時のタイミングで伝えようっていう風にね、そう決めて。そう、でもやんちゃんは結構多分前から私がもう考えてることも結構前から直接的には伝えてないけど伝わってると思う、伝わってて、多分生誕祭の時に出演発表しないよねってそう聞かれたから、そう多分すす教え合う約束、分かんない、約束というか教えてねってそう言われてたから、なるべくなんとなくこう言葉で伝わるようにね、伝わるような感じでは話してたんですけど、
私が9月にちょっとマネージャーさんと話しているのをサインも見てたから、そう、でもそう、ファンの皆さんにもなんか昔その釣りの時は匂わせてねって言われてたので、なるべくね、ちょっとでもあんまり難しくてできなかったんですけど、自分の中ではちょっと匂わせというか伝えてる。そう、あとアイコジにも結構私的には伝わるような話し方をしてたんですけど、アイコちゃんから昨日え本当にびっくりっていう LINE が来て、そう、気づいてなかったのかって思って、でそのアイコちゃんと話す時間がすごい長いので結構もう伝わってるのかなって思ってたんですけど伝わってなかったそう、振り返ってみた納得なところがいくつかだよね。決断までどれくらいの期間だよ。でも9月にはなんか、まあね、9月にはマネージャーさんにちょっと意思表示というかはしてて、そう、なんか急に決めたっていう感じではない。こう悩んで、でもその9月からも結構マネージャーさんに意思表示をしてからもすごいファンのみんなの顔を見るたびに悩んで悩んでっていう感じで、前からっていうか9月に、そう思ったというか落ち込んじゃうこととかもあって、そう、すごくその時に。こんばんは、こんばんは。もーちゃんが決めたみちゃんです、ありがとう。いけない一度は絶対もちろん言うけど、ありがとう、そう言ってもありがとう。なお、やばい、もう食べられないね、これ。
ょっと見せだけ見てよ。ラキくんと結婚。ラキくん、ラキくんは猫ちゃんと、じゃん。そう、可愛いチョコなの。ちょっとゆっくり開けてたら食べる時間がなくなっちゃった。57分。読みます。13位のサイダーさん、ありがとう。12位のテツさん、ありがとう。11位のタロイモさん、ありがとう。10位のケイスティンさん、ありがとう。9位のドラガンさん、ありがとう。出場発表お疲れ様、ずっと大好き、ずっとなんだよ、ありがとう。8位のヒンヤンさん、ありがとう。7位の39青い鳥さん、ありがとう。6位の福ちゃん、ありがとう。お話し会楽しみにしてます、めっちゃ楽しみにしてます、ありがとう。5位のタさん、ありがとう。少し元気が出ました、よかったです。4位のももかろう侍さん、ありがとう。3位のゆうさん、ありがとう。卒業発表お疲れ様、後悔のないように会いに行くね、ありがとう。2位の TX さん、ありがとう。1位のトシさん、ありがとう。肝を楽しい線を開発した写真集ができるくらい撮ろう。いっぱい撮ってね、ポーズ頑張っていっぱいするね。ありがとうございました。私の命尽きるまでもちゃんをしてる、ありがとう。ありがとうございました。ギフトもありがとう。楽しい配信とかメールとかいろいろできるように頑張るのでよろしくお願いします。おやすみなさい。あやもも。